のいびき、バリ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 って壁剥がしたみたいな音のいびきしてるんですよ。もううるさすぎて一緒に寝れなかったんで、私はいつもソファーで寝てたんですね、別の部屋で。不思議なのが、娘はそのバリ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 っていびきの中でも全然起きないで寝てるんですよね。でもさすがに心配なんで、呼吸器内科のお医者さんの知り合いに、ちょっと夫のいびきのことを相談したら、無呼吸症候群。寝てる時にバリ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 っていう途中で、みたいな感じで息止まってる時があって、いきなり突然死するみたいな。突然パタッといきなり亡くなってしまうっていうこともあるみたいなんですよ。さすがに怖いので、やっぱり早急にこういう無呼吸症候群とかを専門に見てもらえる外来に行こうって思いました。でも、いびきうるさすぎるんで、なんかいいグッズとかあったら教えてください。